皆さんこんにちは、ゆるいざ IT チャンネルです。早速ですが、今回は脆弱性をついた攻撃方法の一つであるクロスサイトスクリプティングについて解説していきたいと思います。XSS とか用語だけは聞いたことある方も多いと思うんですけど、今回はそれについてやっていきたいと思います。まずは XSS の概要からですね。これって何ですかっていうところなんですけど、簡単に言うと脆弱性のあるウェブサイトに対して悪意のあるスクリプトを実行することで攻撃を受けたウェブサイトであったり、またはそのページを閲覧しに来たユーザーですね。その両方に対して被害を与えるっていう攻撃方法になりますね。例えば Amazon とかショッピングサイトってこういった商品を検索するための検索窓があると思うんですけど、本来は検索用途として使用するんですけど、ここにですね、こういったスクリプトを実行することで、それ以外の異なる処理が実行されてしまいますよと。Amazon のサイトは脆弱性がないんで、スクリプトを実行しても何も起きないんですけど、こういった感じでポップアップを表示させたり、あとはウェブサイトの内容を書き換えたり、ユーザーのクッキー情報を攻撃者に送信したりとか、いろいろと良くないことが実行できるっていうような感じですね。補足になるんですけど、スクリプトについてもちょっと説明すると、スクリプトっていうのはすぐに動かせるプログラムのことを言いますね。例えばプリントでこんな感じで文字列を出力してみると、指定した文字がすぐに返ってくるじゃないですか。これって実際には裏でコンピューターが出力するための何かしらの処理を実行してるんですけど、スクリプトを実行した側から見てみると、すぐに動いているように見えますよと。大まかに言うとスクリプトっていうのはこういうことで、すぐに実行できるプログラムのことですよと。今回使用する環境なんですけど、以前やった SQL インジェクションの回でも使った DVWA になりますね。あのツールに XSS を試せる環境も備わってるんで、今回もそれを使って試してみたいと思います。まずはセキュリティレベルをローに変更して脆弱性がある状態にします。セキュリティレベルの細かい話については過去の動画をご参照ください。まずは What's your name っていうことで、ここの空欄に試しに何か適当に入れてみるとですね、通常であればこんな感じで入力した文字列が返ってきますよと。例えばポップアップを出して何かメッセージを表示させたい場合は、アラートプラス何か文字列を入れることで表示させることができるんですよね。これだけ見るとただのポップアップなんですけど、通常のセキュリティレベルであれば実行されない処理になりますね。次にセッションのクッキー情報を表示させたい場合は、ドキュメント .cookie って実行することで、表示させることができますよと。単純にポップアップとかクッキーの情報とか表示させるだけだと、あんまり意味はないんですけど、こんな感じで攻撃者が用意したサイトにクッキー情報を送信するっていうこともできたりするんで、うまくスクリプトを組み合わせることで、より効果的な攻撃方法になるっていう感じですね。あとは特定の URL を指定することで、ユーザーを別なページに飛ばすっていうことも可能だったりしますね。これでスクリプトを使うことで色々できますよっていうことが多少なりとも理解してもらえたと思うんですけど、これはあくまで一例になるんですけど、例えばですね、この攻撃者が掲示板とか SNS とか、何でもいいんですけど、人目につく場所に悪意のあるスクリプトを含んだリンクを投稿しますよと。次にたまたまそのリンクを見かけた一般のユーザーが興味本位でクリックしちゃいましたと。そうするとリンクに含まれたスクリプトが実行されて、脆弱性があるウェブサイトに誘導されます。誘導されるぐらいであれば大した被害ではないと思うんですけど、そのスクリプトの中にウェブサイトの情報を改ざんしたり、アクセスした人の情報を盗んだり、悪意のあるスクリプトが含まれてたりすると、リンクをクリックした人が悪さをしたみたいになっちゃうんですよね。攻撃者はスクリプトが実行されたっていうログが返ってくれば、自分が置いたスクリプトが実行されて成功したんだなっていうことがわかるっていう寸法ですね。こういった感じで知らず知らずのうちに被害者であるにもかかわらず、リンクをクリックしてしまったことによって加害者側になってしまっているっていう、そんなような場合もあったりしますよと。あとはスクリプト単体の事例で見てみると、単純に特定のサイトに誘導するスクリプトを含んだリンクをばらまいて、ターゲットとするウェブサイトに高負荷をかけてサイトを落として見れなくしたりするとか、そういったこともやり方によっては可能だったりしますね。こういった事例もあるんで、可能な限りメールとか SMS で送られてきたリンクとか、あとはウェブ上に転がってる怪しいリンクっていうのは開かないでくださいねっていうことですね。ということで今回の動画は以上になります。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた別な動画でお会いしましょう。